エビグラタンにしようと思います。ホタテとエビグラタンです。どう？熱いよ。あ、すごい。どうした？何が？ワンちゃんだ！ベッカーちゃんだ！ねえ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 ！つかんだ？もう一回やってあげる。はい。じゃあ今度ママが隠すから二人ともじゃあ廊下にいて。いいよって言ったらね。まだだって言ったじゃん。まだ。まだ。まだだよ。いやあ。ないよ。ないよ。あ。え？いた。いるいる、かか。ここにいる。え？どこ？どこ？どこにあるの？重ねたら危ないよって。全然聞かないんだけど。ダーリーダーリーもう一回言うよっか。じゃあ次がゆず。次ゆず。ゆずなの？じゃあママくれて。じゃあこいき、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 シンクルちゃうの？
思っちゃうよね。じゃあ分かった、最後ママが二人にね、ゆずとこ行き、これ行き、これ行き、ママが今度最後ママが最後隠すから外に行って、二人ともはい、とっておきを探します。はい、いいですか。ガーリックオリーブ、ママはスクレーガリガリ、これやったら美味しそうじゃない。小豆島のオリーブで作った小豆島 100% オリーブオイル。めっちゃガーリック。フライパンに油を入れて米、野菜、ベーコンを炒める。水 800cc を入れて蓋をして15分加熱する。でソースとシュレッドチーズを入れてかき混ぜ、パセリを加え弱火で3分だって。いいよー、うん、さてー、おー、グツグツ入ってる、美味しそう。あ、すごいステーキ、これさ、これすごくない、良くない。まあ、どこにあるの。いや、言っちゃったらおもろくないだろ。探して探して、まあ、ヒント言って。ヒント、うん、ヒント、こっちに一個、こっちに一個。じゃあこっちこっち。とりあえずこっち。食べたい。食べるじゃない。食べたい。食べたい。分かってる。ちょっと待ちなさい。もう食べたい。ちょっと待ちなさい。探し物は何ですか。もう待って、わからない。もうすぐご飯だからやめときましょう。う夢の中へ。ちょっと待って待って待って、今大事な時だよ。落ち着いてくれ。トリュフの匂いです。ママ、ママちゃんね、うん、僕はね、うん、意外とこれじゃない。で、ラッシュチーズをかけて、パセリを乗っけて、はい、出来上がり、完成。だから先に食べましょうか、うちビーズとね、私と、うん、よーし食べよう。なんかほら、どこにいるんですか。もうお腹
渡そうと思ったのに、もういどこに、ゆずちゃんどこ行ったの。ゆずちゃん、あっちにいる。どこ、いないな。ここどこかな。じゃあ、二人で食べよっか。わあ、見てた。ちょっと待って、いただきますのご挨拶、1、2、3、はい、いただきます。いただきます。今日はコストコに行ってきたので、コストコのご飯ですよ。イエーイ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 。カピン、トリュフリゾットいただきたいと思います。やばいですね。やばいですか。はい、カピン、やばいです。いただこう。うん、ふわーっと鼻からふわーっと鼻鼻鼻からふわおいしい。これハム、ハム、おいしい。あの量だったら全然クリスマスパーティーとかさにちょうどよくない？子供喜ぶし、やっぱお寿司が人気だね。なんか静かだね。2個ずつにしよう。だからこうやって。なんでよ。これじゃないの。うん。だってなんかよって思うんだよ。マグロだよ。まずこれだめだ。うん。よいしょ。なんだよ。ペペになったんだよ。静かじゃない。でもさ、こうやってなっていくんだろうな。ゆずと小雪も大きくなっちゃってさ、部活とかで忙しくて、塾とかで忙しくてさ、ママ一人ぼっちで、まあ、春と二人ぼっちでお家にいるとかさ、でパパも仕事帰ってくるの遅くてさ、まあ一人何してればいいの。え、居酒屋。なんでこっちがさ、うん、お疲れたらさ、今日のご飯一人で、うん、いつまででも一緒に入ろうか。イエーイ。ママ大好き。ありがとう。ママ大好き。うん、これ、うん、食べない。じゃあさ、ちゃんとこれ座った。